よし、来た来た。来た来た来た。よし、来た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 。ほら来た。はい、おはようございます。昨日ね、お昼ぐらい行って、若干ね良かったんで、今日は朝練です。今時刻が、7時半ちょっと手前、今から潮上がりますね。で9時半ぐらいが、満潮の、揚げいっぱいになります。そんな状況でちょっと今日は揚げ挟んで、1時2時ぐらいまでちょっと頑張ってみようと思います。で今日はね、北港北側の端から行きます。ちょっと先客おるんで手前ですかね。そこからやろうと思います。で餌は今日も意外の団子で、仕掛けは昨日と一緒ですね。重り B にハリスが 1.5 号、こういう仕掛けで、今日もヘチで やります。よし、じゃあこの辺からスタートします。さあ今日も釣れるかな。結構底潮早い感じですね。よいしょ。深かったですね。うんうん。そんなに大きくはなさそうやけど元気っすわ。40ぐらいですね。モーニングサービス。はあ、はい、取った。よし。ええ方です。よっしゃ。よいしょ。
45ぐらい、45ちょっと足らずぐらいですかね。幸先いいな今日は。よいしょ。よっ。よいしょ。なかなか方のうちにですね、元気でした。よいしょ。はい、ありがとう。バイバイ。サンキュー。いや、珍しい。こんなスタートして数頭で釣れるって珍しいですね。僕にしては。よいしょ。よいしょ。今の餌は意外の団子でした。痛い痛い。よいしょ。ちょっと繊維がね弱いんですよね今この時期。